ないこと言わせんじゃねえよ。おいおい、ね、音楽やらない？私と。これがち。料理とかしないの？歌いたそうな目をしてた。初めて亮見た時そう感じたんだよ。だったら私歌う。全力で春の後追いかけてくる。誰にだって訳があって。無理しないで。無理したいんだよ。私、春のためなら何でもするよ。私はただレオがレオでいてくれて、それで春レオが続けていければ、それでいいんだから。曲とさ、この歌詞がさ、そのなんていうのかな、こう混じり込んでくる。そこでこの春さんの声、あ、レオさんもね、声がこうさ、なんていうのかな、レオ、話をしよう。レオがこのままボロボロになっていくとこなんて私見たくないんだよ。でお願い、春にそんなこと言われたら私ますます負け犬になるんだよ。ねえ春、私が音楽をやってる意味って何？春にとってじゃない、私にとっての意味は何なんだよ。それが分かんないならさっさと音楽なんかやめちまえ！そこのバカ女に社内飲食禁止のルール思い出させてよ。社内禁煙のルールもね。レオ、レオ、レオ、今日が何の日かくらい覚えてるよ。そっか、今日春の誕生日か。違うよ。初めてレオに声かけた日だよ。この先も嵐は必ず